愛いな。見て、またシール。あ、またシールついてる。すごい。はい、見て、似顔絵。あ、すごい。似顔絵描いてる。すごくない？うん。生じゃないんだ。多分すぐにスマホに送ってしてくれんじゃん。そうちゃう。さあ、前も来たばっかしやけど、やっぱり何見ても可愛いね。あ、ほんまや、商品の雰囲気が変わってる。めっちゃ可愛いやん、これとか。これもめっちゃ可愛くない？どっちが好き？これ、目みたい。目や。ゴールドに直接印刷やばいな。素敵やな。顔は。じゃあどうする？どこ攻めますか？初期？上。上？上ですよ。これ本物の木やんな。可愛くない？わー。あー、ダイヤみたい。素敵やね。うん、わー、このツリーもいいな。可愛い。15ユーロやった。わあ、しっかりしてるね。高色とかどうかな。せやな。すごいな。わあ。これさ、釣り竿みたいに刺ってる。ほんまや。こうなって。こんな飾り方もあんねんな。面白い。いや、一個一個可愛いよな。しかし。可愛い。なんでこんな可愛いん？一個一個。装飾がすごい。フィールが。ちょっとなんかでも洋風やんな。わーと、わーっていうか、これとかなあ、中国と日本めっちゃ可愛いねんけど。風鈴みたい。風鈴みたい。あー、可愛い。可愛すぎる。わー、すごい。こんなのな、濃厚やね。やっぱりなんかあれやな、ちょっとアジアテイストのが混じってるね。あ、はい、アイナ好きなスノーボール、まだ振ってはる。いやね、あやちゃんこれ全然好きとかじゃないけど振りたくなる。振りたくなる。これなんなんやろな、どこの。これボンマルシの建物やろ。あ、そっか。うん、そらそうやな。マシュアヤビデオ。このカバン、ボンマルシェって書いてる。ボンマルシェのカバンか、面白いな。何？これすごい可愛い。あ、なんやろこの色合い。めっちゃ可愛い。カバンかな。あ、なんかな。じゃあリュックが入ってんや。あ、これになるってことか。28ユーロ。え、めっちゃ可愛くない？へえ。初期コーナーは1個下やね。はい、大かな。そう、ここはインテリアコーナーですね。こういうのな、こんなんやってみたいけどさ、今の家にこれだけやったらやっぱあかんからさ、結局やるんやったら全部せなあかんやろ。今の家にこれやばいやな。もう家なくなる。ワンちゃん、ワンちゃん可愛すぎて。クッション可愛い。お尻に行く？多分俺すぐぺったんこにしてしまうわ。痛い、これ痛い。あかんやつ。刺さる。頭かな。クッションは自分らが欲しいな。膝掛けじゃない？ブランケット的なやつじゃない？本当？これはちゃ硬いね。だから。あ、ほんまや。こっちは柔らかいよ。これはブランケットかじゃ。うん、わ、いいなブランケット。ええー。素敵。390ユーロ。ごめんなさい。いいって言ってごめんなさい。買いたいでも。買いたい。だってめっちゃ可愛いやん。可愛い。300か。いつか買おう。クリスマス仕様になってるな。ほんまやな。なあ、ほんまや。ここなんか雰囲気変わってる。かわいい。クリスマスっぽいね。やっぱりあれやな。プレゼントは食器とか雑貨がいい気がする。真夏が届きそう。ここじゃ何入れるんやろ。花？花とかかな。かわいい。キリン刺し系かな。めっちゃかわいい。あ、これ前も見たやつやな。前見たシリーズ。わあ、すごい。わあ、何この芸術的な重ね方。素敵。いいなあ。わあ、これも可愛いね、これ。好きです。地下鉄。あ、これいいなあと思ってるやつ。やんな。
あ、この色もいいやん。見て。あ、かわいいな。これにするか。かわいい。ジラも見て。いいよ。もう一発目に決まっちゃった。この色もあるね。あ、それもいいな。でもこれは普通のカップって、カップじゃないわ。取っ手がないんか。取っ手のない。でもこれもいいな、11ユーロで。これお茶入れにいいんじゃん。あ、でもこれがいいかな。まあこっちかな。私自分買うならこの色かな。じゃあ家はそれ買う？どうしよう、めっちゃ迷ってきた。別に自分の用も買ってもいいかも。ごめん、お揃いやねんけど言って。やだ、どうしよう。この辺も可愛いね。よし、これまたワンチェックやな。ワンチェックやな。っていうかやっぱ食器好き。あー、これ買えへんかったやつな。食器好き。食器系がいい感じが。花瓶とかもいいけどな。確かに。あ、これ楽しいやつやん。形作るやつ。これクッキーをさ、作るやつでコロコロコロってやって、うん、クッキーにこの形をつけるの。かわいい。なあ、もう一回やってみたいんだよな。かわいいな。こういうのもある。ほんまや。ラブラブラブってなってるやん。かわいい。あら。かわいいね。あ、だってほら、ジエンやほら。あ、ジエンこっちもある。あ、見て。あ、ジエンのヌーボーがある。すごいすごい。前の置いてるの。わー、すごいすごいすごい。前とまだ変わってる。いいやん。素敵やん。お皿かわいいな。かわいいな。やっぱりかわいいな。うん、かわいい。あ、ワンちゃん。あ、ワンちゃん。ケーキ切ってるのって言ったら切ってるよ。レプチン、レプチン、レプチン。セービア。イブリカのイブリカの。かわいい。癒されました。あ、かわいいな。うん、でも前のあのかわいいのちょっと思い出しちゃう。もうないんかな。前のかわいい。確かになかった。あ、これあの柄のやつやな。なるほど、こうやって台にしておくんですね。あー、台にもできるんだ。見て見て見て、ひもたんでいこうよってしてた。おーおーあ、シュデゾレー。ノンノンのセッパーカーブ。カイジョリー。ウィシュボンニョン。レシュバトッキース。早く行こうよって言ってんかな。これかわいいよね。あ、かわいい。これいいな。なにこれ。あ、足エットやな。え、かわいい。こんな風になるんだよな。うん、かわいい。すごいいいと思う。うん、お菓子も置けるしさ、ツルツルしてから洗えるしさ。あ、お菓子置けるのにな。うん、ここにお菓子ちょんちょんって置いて、パフェ1個とか。ちょっとあり。あり。これなんやろ。何系？糸。お裁縫、刺繍、ペーパー。パン吉？普通にあれか、生地かな。赤ちゃん広げてみたら、だって50から75センチの歯切れや。あ、めっちゃいいやん。かわいい。パリちゃんかわいいな。うん、いい歯切れ。やっぱめっちゃ良くない？こういうのもある。ここでさ、ブロカントでも布とか結構見たりするけど、うん、意外とこういうとこにもあんねんな。意外とな、こういうなんやろ、ちょっとうん、いい古い絵柄じゃないけど、かわいいな。好きやと思うでない人。わかる。めっちゃかわいいもん。そう、かわいい。こんなもん、なんでこれ見てるだけでもかわいいよな。あ、ゲット。これに入れてくれるんですか。あ、ほんまやな。まや、いいね。さあ、まだ友達のゲットしてないから一応じゃ食品の方行ってみる。食品館も見てみましょう。チョコレート系いく？チョコレート系行こうか、うん、デザートっぽいのが多分あれじゃない、プレゼントがいいかも。こういうのもいいけどな。わー、でも素敵やな。なんていうの、知ってる商品もあってさ、あ、別にこれ知ってるからいいやんって
なるやつもあんねんけど、でもなんか感じ的にはさ、やっぱりあのカップかなって思っちゃってるわ。あの低いやつもいいけど、でもカップの方が使うときワクワクするかも。だよな。どうチョコ？チョコは美味しそう。でもそれやったらピエール・マルコリニとかで買いたい。あ、ちゃんとしたメゾンっていうか、そのパティスリーで買いたかった。買いたくない。確かにな。あ、でもジャムもすごい種類あるな。え、どんだけあるん？これ見て、全部ジャムやで。どんだけジャムに。うわぁ、違うのかな。すげえ。びっくりした。なんかさ、ジャムの食べ比べしたいけどさ、うん、減らんから。そう、食べきれへんからな。無理、難しい。え、かわいい。やば。こんなんでもいいんちゃん。袋のまんま、これが袋いっぱい入ってんやろ。そうやな。え、おしゃれ。めっちゃいいやん。めっちゃいい。プランツ、プランツ、そういうのもいいか。これめっちゃいいやん。いいね。まあとりあえずじゃあカップだけゲットする。はい、次カップいきますか。いや、そうね、ちょっとだけ食品売り場そこだけぐるっと回っていきましょうか。気になるのがあったら。なんかいろいろ揃ってんのが見たいな。そう、あのボンマルシェ行けばとりあえず何か見つかるっていう。モノプリにあるけど、うん、カラフルにはないとか、うん、そういうのも全部ここにはこのギュッて揃えられる、うん、全部揃えれるのがいいところですね。もちろんないのもあるけどね。うん、何このコーラ、すごい。コーラ、え、コカコーラ。うん、こんなコカコーラ初めて見た。ちょっと味違うんかな。スパイシーとか書いてあるもんな。へー、飲み物もやっぱ面白いねんな、ここ。美味しそう。アーティチョークや。ほんまや、アーティチョーク。美味しそうやね。オリーブ。お野菜コーナーとか、ボンマルシェでお野菜買うってどういう感じなんやろ。気になるわ。やっぱあれかな、質いいんかな。わからん。もう高そう、全部形は綺麗な、顔もして綺麗な。うん、いいね。ちなみに下はワインがいっぱい売ってます。お酒系ですね。ワインだけじゃなくていろんなお酒が売ってますよ。で、ここは食品館でございました。いいな、食品館。あやちゃん、茶色のが売り切れてる。1個、欲しい。でもこっちはあるわ。これにしようか。これにします。これかわいいな。はい、かわいい。じゃあこれを友達のプレゼントにします。いや、てか値段バレてるわ。どうしようごめん、値段バレてもうたけど、そこはスルーでお願いします。あれ、あいちゃん茶色の1個持ってるけど。ああ、ちょっと、あ、バレた。自分用に。あ、1個しかなかったからっていらない。いいですよ、大丈夫。なんかお揃いになっちゃう。3人のお揃いだよな。マジで。メッシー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 。オッバー。やったー。いいの見つかってよかったね。よかったー。はーい、ということで、今回はですね、素敵な友達のクリスマスプレゼントを無事にゲットしたよっていう回でございました。ありがとう。それではご視聴ありがとうございました。おばあ、アビアント。喜んでもらえるかな。グー入りました。何何？おお、めっちゃ可愛い。美味しそう。めっちゃ可愛い。あ、これも可愛い。このめっちゃ可愛いな。やっば、やばい、めっちゃ美味しそう。食べたいね。うわー、へぶれー、うまそう。